悲しみの枷も輪廻転生の呪いも全て僕が断ち切る。ここまでだ。一瞬で済む。この毒の刃、もっと命を奪える。全てを排除するためなら何も惜しくない。リオベックの統治を終わらせなければ。僕は黄金の椅子に座る唯一の王。僕のために動けるなんて光栄なことだよ。だからもっとふさわしい笑顔を見せてよ。混沌の無知を味わいな。この血肉で新しいおもちゃを作ろうか。猛獣たちとの死闘の中で習得したスキル。僕たちは二度とおもちゃにはならない。僕専属のゾンビになりたいの？安心しなよ。僕がやればそんなに痛くないから。